勝ち点を重ねるサッカー J2 のヴァンフォーレ甲府、ホームで首位の湘南ベルマーレを迎え撃ちました。21分頃です。そしてゴールデンウィークのホームゲームにサポーターも燃えました。サッカー J2 ヴァンフォーレ甲府は今日コセで首位湘南と対戦しました。 J1 昇格圏内をキープするため絶対に落とせない序盤の山場湘南戦。立ち上がりはリーグトップの得点力を誇る湘南の攻撃に苦しめられますが、ゴールキーパー小木のファインセーブでしのぎます。ヴァンフォーレはその後もなかなか攻撃の形が作れなかったものの、前半28分に湘南田原がラフプレーで一発退場。さらに後半30分には湘南アジエルが2枚目のイエローカードで退場。11対9という数的優位に立ち流れを引き寄せると、湘南ゴールに猛攻を仕掛けます。32分には藤田が豪快なミドルシュート、さらにダニエルもポスト直撃のシュートを放ちます。そして後半37分、右コーナーキックからマラニョンが落としたボールを途中出場の松橋が値千金のこのシュート。2試合連続となる松橋のゴールでようやく均衡を破ったヴァンフォーレ、1対0の完封でライバル湘南を下し勝ち点3をもぎ取りました。チームのみんなのおかげだと思っているので、まあ、それで自分もしっかり決めているので、まあ、嬉しいと思います。1点取るために努力した成果だと思います。で、1点取った時もしっかりサイドが攻略してるし、本当に粘り強くやったのが勝因だと思います。リーグ3位は変わらないものの、昇格圏内を依然キープするヴァンフォーレ、次は来月2日アウェーで愛媛と対戦します。大きな1勝ですね、はい、さて今日は天気